背景この手紙読んでいるあなたはどこで何をしているのだろう。15の僕には誰にも話せない悩みの種があるのです。未来の自分に当てて書く手紙ならきっと素直に打ち明けられるだろう。今負けそうで泣きそうで消えてしまいそうな僕は誰の言葉を信じ歩けばいいの。しかないこの胸が何度もバラバラに割れて苦しい中で今を生きている今を生きている。背景ありがとう15のあなたに伝えたいことがあるのです。自分とは何でどこへ向かうべきか問い続ければ見えてくる。荒れた青春の厳しいけれど明日の岸辺と夢の船を進め今負けないで泣かないで消えてしまいそうな時は自分の声を信じ歩けばいいの。大人の僕も傷ついて眠れ夜はあるけど苦くて甘い今を生きている。人生のすべてに意味があるから恐れずにしまいそうな僕は誰の言葉を信じ歩けばいい